はい、ということで、はい、レベル5の代表の日野さんにいただきました。ねえ、お忙しいのに本当にすみません。ほんまですね。こんなところでお会いするとは。いやいやいや、ちょうど出たところでこんなとこやからお会いするんですよ。むしろ日野さん、いや、あのね、ブースがかっこいいんですよ、まず。いいですね、目引きますよね、半分モニター、うん、半分私有っていうね。もうね、ものすごい数なんですよ、250台引きました。あの、全部本当に並んでると思って、DSI が。びっくりした。これはもうたくさんの人にね、一度に遊んでもらう。やっぱりね、やってもらわないと、もう面白さ分かんないですからね。確かにそうですよね。もう完全に今回はそこに特化しましたね。見るかやるかみたいな。そうそう、これはもうゲームショーの原点に伝えたみたいな。無駄一切ないっていうね。ゲームの映像を見て、やって、知ってもらう。そう。で、お土産をいただけると。見てやってもらって帰れと。まあでもね、揃ってますね。三拍子ですよ。でもたくさんタイトルありますけども、日野さん的にこれが一押しだっていうのもやっぱありますか。いや、これを言うとね、ちょっと問題が起こる。問題が起こる。まずは言えないですけども。でも、あの、まずはね、はい、10月1日に稲妻イレブンが出て、稲妻イレブンが出て、11月26日に、メイトン教授の魔人の笛が出て、出て、で、2010年春に二の国が出る、出る、この三段攻撃になってます。ああ、波状ですよ、まさに。これはもう決定してますのでね、ぜひ。ぜひとも3つとも買ってもらいたいです。なるほど。じゃあちょっと最後に日野さんから一言。はい、いや、今回ですね、見て、遊んで、体験版をもらうという三段攻撃になっております。レベル5の世界を楽しんでください。はい、よろしくお願いします。ということでございます。はい、ヒロさん、今日はありがとうございました。ありがとうございます。はい。